お世話になっております、マサルです。今回は共通鍵暗号方式のブロック暗号とストリーム暗号について一緒に勉強していきます。今回の動画の内容です。最初にブロック暗号について学び、その次にストリーム暗号について学びます。最後に少しだけまとめをしたいと思います。それでは始めていきましょう。これからお話しするブロック暗号とストリーム暗号というのは共通鍵暗号方式の方式です。共通鍵暗号方式というのは前回の動画で説明しています。共通鍵暗号方式を知りたい方は前回の動画からご覧ください。まずはブロック暗号からお話ししていきます。こちらに送りたいデータがあります。ブロック暗号方式ではある特定の大きさの塊をまとめて暗号化します。この塊のことをブロックと言います。ブロックの大きさはブロック帳によって定義されています。ブロック帳が128ビットの場合、128ビットごとのブロックが分割されてブロックごとに暗号化されます。暗号化はブロック暗号化の暗号化アルゴリズムによって行われます。代表的なブロック暗号の暗号化アルゴリズムはデス、トリプルデス、AES、カメリアがあります。現在利用が推奨されている暗号化アルゴリズムはAES とカメリアです。共に128ビットのブロック帳です。また暗号化するためには鍵の情報が必要です。鍵の長さは鍵帳によって定義されます。 AES の場合、鍵帳は128ビット、192ビット、256ビットから選択することができます。鍵帳を長くすればセキュリティ強度を高くすることができますが、その分暗号化複合での処理に負荷がかかることになります。次はストリーム暗号です。ストリーム暗号のストリームというのは流れという意味です。送りたいデータの流れに沿って1ビット、8ビット、32ビットなど小さい単位で順次暗号化が行われていきます。順次暗号化を行うので高速に処理をして相手に暗号ブロックを送ることができます。代表的なストリーム暗号の暗号化アルゴリズムは RC4 掲載ファー2です。2023年現在推奨されているストリーム暗号は掲載ファー2です。掲載ファー2は高い安全性と高速処理を実現することができます。動画配信などリアルタイム性が求められる通信はストリーム暗号が利用されることが多いです。最後に今回のまとめです。まずはブロック暗号について学びました。ブロック暗号は利用するブロック暗号方式によってブロック帳が異なります。ブロック帳が128ビットの場合、128ビットごとのブロックに分割されてブロックごとに暗号化されます。暗号化で利用する暗号鍵の長さは鍵帳によって定義されており、 AES の場合128ビット、192ビット、256ビットの中から選択することができます。現在利用が推奨されているのは AES とカメリアというところも覚えておきましょう。そしてストリーム暗号について勉強しました。ストリーム暗号方式は1ビット、8ビット、32ビットなど小さい単位で順次暗号化をしていきます。ブロック暗号の場合は128ビットまとめて暗号化をするので、リアルタイム性を求められるデータを送りたいときに遅延が発生しやすいです。しかしストリーム暗号の場合は小さい単位でどんどん暗号化をして相手に送っていくので、リアルタイム性が求められる通信の暗号化に利用される方式です。現在利用が推奨されているのは掲載ファー2です。それでは最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。最後のおまけ動画も用意しているので最後まで動画をご覧いただけると嬉しいです。私はネットワークの基礎を楽しく学べるオンラインコミュニティ、そしてツイッターもやっていますので、ぜひ概要欄からご覧ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあブロック暗号とストリーム暗号のハーフ&ハーフで。ブロック暗号とストリーム暗号のハーフ&ハーフいただきました。今日も学んで、登録、テキスペ、情報、支援し、ブロック暗号の推奨企画、AS、いいね、カメリア、いいね、AS、いいね、ですわ、ブロック暗号の推奨企画、AS、いいね、カメリア、いいね、AS、いいね、ですわ、ストリーム暗号のいいところ、順次に、暗号化、登録、通信、推奨、掲載罰、名前が、かっこいい。暗号化、通信、検査発、名前が、かっこいい。試験は出ない豆知識。今回も
勉強したブロック暗号のカメリア、ストリーム暗号の計算法2は日本が作った国際技術です。世界デジタル競争力ランキング2020で日本は63カ国中27位、日本の IT は遅れていると言われていますが、これからみんなで勉強して支援しとって日本の IT を盛り上げていきましょうね。